で、この子は2020年3月生まれで、はい、お家ではいつから飼ってるんですか？5月からです。5月からね。で、主食はリスセレクションとチモシ。そう、5月じゃないですよ。ごめんなさい、11月です。あ、去年11月。で、チモシ食べますちゃんと。チモシは食べてます。チモシが一番大事なんだよね。その次にイジリス。出れてますね。で、それでくしゃみをしだした16日から、クシュックシュッと。クシュッとします。で、歯をつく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 。歯を流す。で、ちょっとうんちが少ないから。はい。じゃあびっくりした。わかりました。じゃあ今日下げてやろうか。触るとすごい匂いします。下で確保する。ここに乗ってる時も下の方がいい。ここから飛び出すのでは。あ、本当。わかりました。これ飛び出した。406。で、今のチモシーとペレット以外にさ、はい、あ、写真撮ってきました。ネギ盛り野菜。はい。今日これ成分表示ちょっと拡大した感じです。繊維が少ないので、はい。他はそれだけですか？はい。これはネギ盛り野菜ってさ、ドライの野菜ですよね。はい。そうなんですか。あ、これチモシ。あ、これはチモシね。そう、繊維は35円ね。はい。これはとってもいいですね。これはいつもあ、ジセレクションプロテインクリームですね。これは何ですか？これ毎朝あげてアリメペット。乳酸菌。あ、乳酸菌ね。はい。それは1日何個やるんですか？1日朝に1個あげてます。朝に。はい。よし。はい、じゃあちょっと噛むかもしれないからグローブ出してくださいね。今口の中の色はこの口の中の色が顔色なんだよね。はい。だからまあ悪くないと思いますけどね。鼻水とかは出してない。大丈夫。いいよ。それなら噛んでてもいいよ。そこっとね、お腹触らせてもらいます。お腹は柔らかいのがいい。歯に関してはさ、とりあえず前歯は綺麗でした。はい、奥歯はね、見えないさ。でね、めちゃくちゃひどい不正交互になると触っただけでもわかるんですよ。はい、ちょっと触らせてるから顔。ここが奥歯があると。はい、右と左と触り心地が変わってくるからさ、そんなひどい不正交互はないとは思うんですけど、軽いのはあるかもしれません。そこを見ようと思うと、レントゲン取らなきゃわかんないです。ただこの子レントゲン取るの大変。難しい。落とさないようになります。はい、わかりました。これ炎症を抑える目薬なんですけど、これをですね、